アロハタンタンです。本日は西野さんの手掛けるウエストフィールドギタークラフト、ウエストフィールドギタークラフトの備品ユーズドをご紹介いたします。こちらは初期に作られていたスタンダードシリーズのマホガニーモデルですね。ホンジュラスマホガニーです。今は若干仕様が違うんですが、バルクベルシェイプ、そして12フレットのあたりにこのハイビスカスのこれ、ね、コアと白蝶貝のインレイですね。12フレットにハイビスカスのインレイというだけで、指板面にはポジションマークのないとてもスタイリッシュなモデルです。サイドポジションはありますので、フレット見失うことはそうないと思います。こちらがユーズド品なんですが、かなり綺麗です。スクラッチ傷などもなく、もちろん打痕もなくというところで、ほぼ新品なのではというぐらい綺麗です。ただ若干音は育っているような気がします。鳴りが良くなってますね。あ、フレットがジャンボフレットで、R 指板です。指板に角度がついているので、正刃など指がね、馴染みやすいのと余韻が長いです。スマホガニの甘いサウンドですが、まだまだ育っていくという伸びしろをしっかりと感じられる一本です。そしてかなりの備品です。ウエストフィールドギタークラフト、西野さんの手掛けるクラシックギターを作る西野さんの手掛けるウクレレです。かなりクラシックギターに近いんじゃないかなと。音の太さ、なんて言うんでしょう、どっしり感はね、かなりお楽しみいただけると思いますので、安定したサウンドがお好きな方、そして日本製がお好きな方、かなり刺さると思います。ウエストフィールドギタークラフトのテナーサイズホンジュラスマホガニのスタンダードシリーズですね、備品ユーズドをご紹介いたしました。このここにハイビスカスのあるプロトタイプ、これが欲しかったのになくなってしまったという方、探していた方、待っていた方はぜひお早めにお問い合わせ、ご注文をお待ちしております。それではタンタンでした。アフイホー。